の者を守る盾となれ。私についてこれるか。我が敵を撃て。我が敵を撃て。姫様は我々。負けるわけにはいかん。やるな。勉強した甲斐があったかな。もう少し。もういいわ。私なんかの姫様。しっかり。うわ。さすがエルヴィンね。キースやレスターやアーロンさん。かの者に風のごとき軽さを。かの者の剣となれ。かの者を守る盾となれ。かの者の傷を癒したまえ。
あんたもバカな女だね。あんたの血で消しようじゃないか。力さえあれば。ここだ。やっぱりもういい。本当はごめんね。こんなこと言っちゃ迷惑だよね。でもね、私はセリ。惚れた男と殺し合う。もう少しで私もこうなると。光の末裔に生まれ、そういえば、かわいそうな人。バカなんだよ。この最上階にお前たちの気持ちもわかる。行くとするか。最後の戦いに。どうだい、エルヴィン。オイラのこと見直した？シェリーの兵たちを破り、ついにツインキャッスルへ潜入を果たしたエルヤンたち。だが入り口は2カ所あり、おお、こいつはご機嫌じゃねえか。全力で勝ちに行くよ。全力で勝ちに行くよ。いかなる力も扱う者次第。この力で平和を作るんだ。これでもっといろんなことができるぞ。どんな奴が来ようと負けはせん。